はい、コツのお趣味部屋へようこそ。今回ご紹介するのはね、ドラゴンボール挑戦士シールウェアハウスということでね、アルティメットスパーキング最新弾ですね。はい、こちらをね、もう目の前にありますけれども、3箱買いましたんでね、開封していきたいと思います。果たして今回はね、ちゃんとストレートには無理だけど、自力でフルコンプできるかな。はい、多分ね、とりあえず2箱は普通に開封して、3箱目はもうダブリが連続するんでね、多分スキップすると思いますけれども、とりあえず最後までご覧いただければなと思います。はい、では早速開封してみましょう。はい、とりあえずパッケージはこの3種類ですね、絵柄はね。はい、ではね、開封しやすいように上の方をね、全部カットしちゃいたいと思います。はい、ではね、早速1パックずつ開封していきたいと思います。今回はね、全29種プラス復刻3種プラスシークレット1種っていうことでね、全33種ですかね。はい、1個目いきます。せーの。あ、これまたいきなり金ピカなベジータ、マジンベジータですね。あ、今回ここの横の名前のところが全部英語ですね。うん、スーパーサイヤンベジータって書いてある。はい、マジンベジータ GDR ってなんだろう、うん、初めてだな。23番 GDR のベジータ。はい、いきます。せーの。ランチですね。ロマンティックあげるよの楽曲のトラック6分の5。はい、20番レア。はい、せーの。うわ、これまたすげえ金ピカのきた。バイバイ悟空ですね。うわ、すっげえ白押しでキラッキラ。うわ、これいいね。これなんだろう、これ UGREX にスーパーゴッドレアですね。スーパーゴッドレアっていう、あれ、そういうわけじゃないか。復刻か。第2位、復刻ですね。これは復刻ゴッドレアですね。はい、 EX2 復刻。まあ、ウェハース7番のシークレットってことですね。それが復刻された。うーわ、すげえいい、これ。はい、いきます。せーの。あ、クリリン。はい、太陽拳0700クリリン。はい、いきます。せーの。あ、カーリン様。はい、カーリン様0300。はい、いきます。せーの。あ、ロマンティックあげるよの6分の1、ブルマ16番レア。はい、いきます。せーの。あ、ゴーテンクス。はい、10番ノーマル。はい、せーの。あ、ブルマ2番ノーマルブルマ。はい、せーの。あ、ガンマ2号キラキラ。ガンマ2号これはゴッドレアですね。06番。はい、はい、いきます。せーの。あ、ダブった。早いね、やっぱ今回もダブリがね。はい、はい、せーの。
解放、はい、これが1番か、01ノーマル、はい、いきます、せーの、あ、パンちゃん、パンちゃんゴッドレアなんだ、パンちゃんゴッドレア、14番いいね、はい、いきます、せーの、あ、ロマンティックあげるよ、6分の2、はい、17番レア、はい、いきます、せーの、あ、これまた金ピカピン、スーパーサイヤン孫悟空、これはスーパーサイヤ人2の時かな、ですね、スーパーサイヤ人2孫悟空ゴールドレア22番、はい、いきます、せーの、あー、ダブった、ゴッドレアダブりましたね、ガンマ2号、はい、いきます、せーの、あ、トランクス、はい、08番ノーマルトランクス、はい、いきます、せーの、あ、これロマンティックあげるよの6分の3、18番レア、はい、いきます、せーの、あ、これはゴールドレアですね、ゴールドレアのトランクス、はい、ゴールドレア26番、はい、いきます、せーの、パンちゃんかぶっちゃったよ、ゴールドレア、はい、あっという間にワンボックス最後、せーの、はい、5点のノーマルかね、はい、09番ノーマル5点、はい、っていう感じでね、ワンボックス開けて、まあダブリが3枚ですね、で一番最上位レアが復刻の悟空、はい、これだけでしたね、うん、結構外れボックスな気がするな、これ、はい、はい、2ボックス目いきます、こっからは結構ダブリがバンバン出ると思いますんでね、じゃんじゃんいきましょう、はい、ホログラム、うーわ、すっげえ、ビックリマン時代のブラックゼウス並みこれはすげえ、30シリーズ7周年突破記念摩訶不思議ゴッドレアその2 MFGR ってなんだろう、 MFGR は摩訶不思議ゴッドレアらしいですね、摩訶不思議ゴッドレア、すーげえ、すげえホロ、うわ、めっちゃすげえ、あ、ちゃんとブラックゼウスの時みたいにこうホログラムが浮き出てる感じになってますね、うん、3D 感ある、いや、これはいいね、いや、いい、かっこいい、はい、はい、あ、持ってないね、ロマンティックあげるよの6分の4、19番レア、あ、このバーダックも持ってない、ゴールドレア、スーパーサイヤンバーダック、25番 GDR、
早いもんでね、2ボックス目もラスト1個いきます。せーの、うわー、これダブルか、これダブルか、復刻レア。はい、気づけば持ってないの3個しかなかったね。揃いづらいにも程があるだろう、このシリーズは。はい、早いもんでもう3ボックス目です。まあ、こっからはね、もうちょっとスキップします。もうダブリのやつはスキップして、出てないやつだけ止めてお見せします。はい、おー、持ってないの出ました。はい、おー、持ってないの来たね。これも復刻レアですね。はい、第3位超になっての第2弾ですね。はい、スパーキングスーパーゴッドレア EX3、 はい、復刻レア。うわ、これもかっこいいな。赤の箱押しと金の箱押し、いやー、これはすげえかっこいい。バカな。はい、全て開封し終えました。はい、持ってなかったのだけ紹介しますね。はい、まずこちら、はい、ゴールドレアのベジット。はい、これ持ってなかったですね。はい、24番、ベジットで、続いてこちら、はい、ゴッドレアですね。ゴッドレアのロマンティックアゲリオの6分の6、これがゴッドレアだったんですね。21番、はい、で続いて、はい、オレンジピッコロ、オレコロですね。はい、それのゴッドレア12番、はい、で次が、はい、孫悟飯ビースト、はい、ゴッドレアですね。はい、11番、はい、で次がこちら、はい、復刻ですね。復刻レアがまた出てくれました、ベジット。これが1位だったんだね、ベジット。ああ、これウェハースの、まあ、初期のウェハースの8弾、これが1位だったんだ、うん、EX1、 はい、ベジット、かっこいいぜ。青と銀の箔押し、はい、といった以上ですね。はい、まあこんな感じですね。持ってないのが結構出てくれましたね、うん、6種。しかもね、復刻レアが2種出てくれたんでね、うん、よかったですね。はい、はい、ということでね、ちょっと番号順に並べました。はい、こんな感じですね。一応ね、番号が抜けているのがですね、はい、これを見るとね、まず矢印ベがないですね。ノーマルなのに04の矢印ベがなくて、ガンマ1号も出てないですね。で、こういってセルマックスも出てないで、シークレットも出てない。で、ゴールドレアのゴジータとブロリーも出てないで、ホログラムの必殺の、あ、摩訶不思議な大冒険29番、こちらも出てないですね。なので1、2、3、4、5、6、7、まだ7種類、まだ7種類も出てねいや、マジか、全然ほんと揃わないね、このシリーズね。うわ、7種出てない、33種のうちの7種出てないよ。つまり26種しか出てないってことだね。
全33種なのに26種類しか揃いませんでした。サンボックス開けて、いやー鬼畜だわ、ほんとこのシールウェアス鬼畜だわ。まあね、皆さんは買った方が早いですね、コンプリートのやつをね、はい。まあ、自分はねやっぱどうしても動画上げるにしてね、やっぱ開封するのがねやっぱ見どころっていうのがあるんで、そういう差がなんですよね、うん、動画をアップしてるものとしては、はい。まあ皆さんはね、ほんとコンプリートのものを買った方が早いです、はい。ということでね、今回もフル自力コンプリートできませんでした、残念。ということでね、今回は以上になります。ご視聴どうもありがとうございました。